このチャンネルは日本語の勉強のためのポッドキャストです。今回のお話は日本で有名な怖い話、八尺様です。お話の内容は上級者向けになっています。それではお聞きください。親父の実家は自宅から車で2時間弱ぐらいのところにある。農家なんだけど、なんだかそういった雰囲気が好きで、高校生になってバイクを乗るようになると、夏休みとか冬休みなんかにはよく一人で遊びに行ってた。じいちゃんとばあちゃんもよく来てくれたと喜んで迎えてくれた。でも最後に行ったのが高校3年に上がる直前だから、もう10年以上も行っていないことになる。決して行かなかったんじゃなくて、行けなかったんだけど、その訳を話そうと思う。春休みに入ったばかりのこと、いい天気だったから、じいちゃんの家にバイクで遊びに行った。まだ寒かったけど、縁側がポカポカと気持ちよくて、そこでしばらくくつろいでいた。そしたら、と変な音が聞こえてきた。機械的な音じゃなくて、人が発しているような感じがした。それも濁音とも半濁音ともどちらにも取れるような感じだった。なんだろうと思っていると、庭の生垣の上に帽子があるのを見つけた。生垣の上に置いてあったわけじゃない。帽子はそのまま横に移動し、垣根の切れ目まで来ると一人の女性が見えた。帽子はその女性がかぶっていたわけだ。女性は白っぽいワンピースを着ていた。でも、生垣の高さは2メートルぐらいある。その生垣から頭を出せるってどれだけ背の高い女なんだ。驚いていると、女性はまた移動して視界から消えた。帽子も消えていた。また、いつの間にかポポポという音もなくなっていた。その時はもともと背が高い女が超厚底のブーツを履いていたのか、かかとの高い靴を履いた背の高い男が女装したのか、くらいにしか思わなかった。その後、居間でお茶を飲みながら、じいちゃんとばあちゃんにさっきのことを話した。さっき大きな女を見たよ。男が女装してたのかなと言っても、二人は、へえ、くらいしか言わなかった。だけど、垣根より背が高かった。帽子をかぶっていて、ポポポとか変な声を出してたし、と言った途端、二人の動きがピタリと止まった。その後、いつ見た？どこで見た？垣根よりどのくらい高かった？と、じいちゃんが怒ったような顔で質問を浴びせてきた。じいちゃんの気迫に押されながらもそれに答えると、急に黙り込んで廊下にある電話まで行き、どこかに電話をかけ出した。引き戸が閉じられていたため、何を話しているのかはよくわからなかった。ばあちゃんは心なしか震えているように見えた。じいちゃんは電話を終えたのか戻ってくると、今日は泊まっていけ。いや、今日は返すわけにはいかなくなった。と言った。なんかとんでもなく悪いことをしてしまったんだろうか。と必死に考えたが、何も思い当たらない。あの女だって自分から見に行ったわけじゃなく、あちらから現れたわけだし。そして、ばあさん、後を頼む。俺は K さんを迎えに行ってくる。とじいちゃんが言い残し、軽トラックでどこかに出かけて行った。ばあちゃんに恐る恐る尋ねてみると、八尺様に見入られてしまったようだよ。じいちゃんが何とかしてくれる。何にも心配しなくていいから。と震えた声で言った。それからばあちゃんは、じいちゃんが戻ってくるまで、ぽつりぽつりと話してくれた。この辺りには、八尺様という厄介なものがいる。八尺様は大きな女の姿をしている。名前の通り、八尺ほどの背丈があり、ボボボボと男のような声で変な笑い方をする。人によって喪服を着た若い女だったり、老婆だったり、見え方は違うが、女性で
異常に背が高いことと、頭に何か乗せていること、それに気味の悪い笑い声は共通している。昔、旅人についてきたという噂もあるが、定かではない。この地区の地蔵によって封印されていて、よそへは行くことがない。八尺様に見入られると、数日のうちに殺されてしまう。最後に八尺様の被害が出たのは15年ほど前。これは後から聞いたことではあるが、八尺様がよそへ移動できる道というのは理由はわからないが限られていて、その道の村の境に地蔵を祀ったそうだ。八尺様の移動を防ぐためだが、それは東西南北の境界に全部で4カ所あるらしい。もっとも、なんでそんなものを留めておくことになったかというと、周辺の村と何らかの協定があったらしい。例えば、水の利権を優先するとか。八尺様の被害は数年から十数年に一度くらいなので、昔の人はこちらに有利な協定を結べればいいと思ったのだろうか。そんなことを聞いても全然リアルに思えなかった。そのうちじいちゃんが一人の老婆を連れて戻ってきた。えらいことになったのう。今はこれを持ってなさい。K さんという老婆はそう言ってお札をくれた。それから K さんはじいちゃんと一緒に2階に上がってなんかやっていた。ばあちゃんはそのまま俺と一緒にいて、トイレに行く時もついてきて、トイレのドアを完全に閉めさせてはくれなかった。ここに来て初めて、なんかやばいんじゃ、と思うようになってきた。しばらくして2階に上がらされ、一室に入れられた。そこは窓が全部新聞紙で目張りされ、その上にお札が貼られており、四隅には盛り塩が置かれていた。また木でできた箱状のものがあり、その上に小さな仏像が乗っていた。あと、どこから持ってきたのか、おまるが2つも用意されていた。これで用を済ませろってことか。もうすぐ日が暮れる。いいか、明日の朝までここから出てはいかん。俺もばあさんも、お前を呼ぶこともなければ、お前に話しかけることもない。明日、朝の7時になるまでは、絶対にここから出るな。7時になったらお前から出ろ。家には連絡しておく。と、じいちゃんが真顔で言うもんだから、黙ってうなずく以外なかった。今言われたことはよく守りなさい。お札も肌身離さずな。何か起きたら、仏様の前でお願いしなさい。と、K さんにも言われた。テレビは見ていいと言われていたのでつけたが、見ていても上の空で気も紛れない。部屋に閉じ込められる時にばあちゃんがくれたおにぎりやお菓子も食べる気が全く起こらず、放置したまま布団にくるまってひたすら震えていた。そんな状態でもいつの間にか眠っていたようで、目が覚めた時には深夜番組が映っていて、時計を見たら午前1時過ぎだった。なんか嫌な時間に起きたなぁ、なんて思っていると、窓ガラスをコツコツと叩く音が聞こえた。小石かなんかをぶつけているんじゃなくて、手で軽く叩くような音だったと思う。風のせいでそんな音が出ているのか、誰かが本当に叩いているのかは判断がつかなかったが、必死に風のせいだと思い込もうとした。落ち着こうとお茶を一口飲んだが、やっぱり怖くてテレビの音を大きくして無理やりテレビを見ていた。そんな時、じいちゃんの声が聞こえた。おーい、大丈夫か。怖けりゃ無理せんでいいぞ。思わずドアに近づいたが、じいちゃんの言葉をすぐに思い出した。また声がする。どうした？こっちに来てもええぞ。じいちゃんの声に限りなく似ているけど、あれはじいちゃんの声じゃない。どうしてかわからないけど、そんな気がして、そしてそう思ったと同時に全身に鳥肌が立った。ふと森中を見ると、それは上の方が黒く変色していた。一目散に仏像の前に座ると、お札を握りしめ、助けてくださいと必死にお祈りをした。その時、あの声が聞こえ、窓ガラスがトントン
トントンと鳴り出した。そこまで背が高くないことは分かっていたが、あれが下から手を伸ばして窓ガラスを叩いている光景が浮かんで仕方がなかった。もうできることは仏像に祈ることだけだった。とてつもなく長い一夜に感じたが、それでも朝は来るもので、つけっぱなしのテレビがいつの間にか朝のニュースをやっていた。画面に表示される時間は7時13分となっていた。ガラスを叩く音も、あの声も気づかないうちに止んでいた。どうやら眠ってしまったか気を失ってしまったかしたらしい。森塩はさらに黒く変色していた。恐る恐るドアを開けると、そこには心配そうな顔をしたばあちゃんとKさんがいた。ばあちゃんが、よかったよかったと涙を流してくれた。下に降りると、親父も来ていた。じいちゃんが外から顔を出して、早く車に乗れと言い、庭に出てみると、どこから持ってきたのか、ワンボックスのバンが一台あった。そして庭に何人かの男たちがいた。ワンボックスは9人乗りで、中列の真ん中に座らされ、助手席には K さんが座り、庭にいた男たちもすべて乗り込んだ。全部で9人が乗り込んでおり、八方すべてを囲まれた形になった。大変なことになったな。気になるかもしれないが、これからは目を閉じて下を向いていろ。俺たちには何も見えんが、お前には見えてしまうだろうからな。いいと言うまで我慢して目を開けるなよ。右隣に座った50歳ぐらいのおじさんがそう言った。そしてじいちゃんの運転する軽トラが先頭。次が自分が乗っているバン。後ろに親父が運転する乗用車という車列で走り出した。車列はかなりゆっくりとしたスピードで進んだ。おそらく速度は20キロも出ていなかったんじゃないだろうか。間もなく K さんが、ここが踏ん張りどころだ、とつぶやくと、何やら念仏のようなものを唱え始めた。またあの声が聞こえてきた。K さんからもらったお札を握りしめ、言われた通りに目を閉じ、下を向いていたが、なぜか薄目を開けて外を少しだけ見てしまった。目に入ったのは白っぽいワンピース。それが車に合わせて移動していた。あの大股でついてきているのか？頭は窓の外にあって見えない。しかし、車内を覗き込もうとしたのか、頭を下げる仕草を始めた。無意識に、ひと声を出してしまった。見るな、と隣のおじさんが声を荒げる。慌てて目をぎゅっとつぶり、さらに強くお札を握りしめた。コツ、コツ、コツ。ガラスを叩く音が始まる。周りに乗っている人も、えとか、とか声を出す。あれは見えなくても、声は聞こえなくても、音は聞こえてしまうようだった。K さんの念仏に力が入る。やがて声と音が途切れたと思ったとき、K さんがうまく逃げ切れた、と声を上げた。それまで黙っていた周りを囲む男たちも、よかったなぁ、と安堵の声を出した。やがて車は道の広いところで止まり、親父の車に移動させられた。親父とじいちゃんが他の男たちに頭を下げているとき、K さんがお札を見せてみろと近寄ってきた。無意識にまだ握りしめていたお札を見ると、全体が黒っぽくなっていた。K さんは、もう大丈夫だと思うがな。念のためしばらくの間はこれを持っていなさい。と新しいお札をくれた。その後は、親父と二人で自宅へ戻った。バイクは後日、じいちゃんと近所の人が届けてくれた。親父も八尺様のことを知っているようで、子供の頃、友達の一人が見入られて命を落としたということを話してくれた。見入られたために他の土地に移った人も知っているらしい。バンに乗った男たちは、すべてじいちゃんの一族に関係がある人で、つまりは薄いながらも自分と血縁関係にある人たちだそうだ。前を走ったじいちゃん、後ろを走った親父も当然血のつながりはあるわけで、少しでも八尺様の目をごまかそうと、あのようなことをしたという。親父の兄弟は一晩でこちらに来られなかったため、血縁は薄くてもすぐに集まれる人たちに来てもらったそうだ。
それでもさすがに7人もの男が今すぐに来るというわけにはいかず、また夜より昼の方が安全だと思われたため、一晩部屋に閉じ込められたのである。道中、最悪、じいちゃんか親父が身代わりになる覚悟だったとか。そして、もうあそこには行かないようにと念押しされた。家に戻ってからじいちゃんと電話で話したとき、あの夜に声をかけたかと聞いたが、そんなことはしていないと断言された。やっぱりあれは、と思ったら、改めて背筋が寒くなった。八尺様の被害には、成人前の若い人間、それも子供が会うことが多いということだ。まだ子供や若い人が極度の不安な状態にあるとき、身内の声であのようなことを言われれば、つい心を許してしまうのだろう。それから10年経って、あのことも忘れがちになったとき、シャレにならない後日談ができてしまった。八尺様を封じている地蔵様が誰かに壊されてしまった。それもお前の家に通じる道のものがな、とばあちゃんから電話があった。今となっては迷信だろうと自分に言い聞かせつつも、かなり心配な自分がいる。あの声が聞こえてきたらと思うと。最後までお聞きいただきありがとうございました。八尺様はインターネット上で広まり有名になったお話です。次のお話もお楽しみに。チャンネル登録、グッドボタンもよろしくお願いします。